皆様こんにちは、にゃんとにゃんチャンネルです。投票に参加してくださった皆様ありがとうございます。投票受付終了後にコメントをくださる方がいらっしゃいましたので、次回からは投票期間をもう少し増やしてみようと思います。2番3票、3番1票、5番1票、8番4票、10番4票、11番1票、12番1票。今回は8番のこの柄と10番のこの柄2つを使って首輪を作りたいと思います。それでは首輪作りに入ります。Thank you.